の皆さん、こんばんは。シアラ放送部タッグです。大きな声出してすいませんでしたね。いやー、切れてますよね。肩ぐらい切れますよ今。あのですね、今日の動画、もともと昨日初めてウーバーイーツを頼んだ時の話と、そこから世界で起きた宅配系の事件を紹介しようと思ってたんですよ。骸骨が届いたとかいうね。でもね、もう全部ウーバーイーツの話することにしたわ。くそげ。いやー、細けえなこいつって思うかもしれませんけど、そんなプライドは8年前に捨てたんで、嫌いにはならないで。ちょっと話していくんですけど、まずウーバーイーツって何なのかっていう話なんですけど、簡単に言うとね、お使いしてくれるんですよ。出前とか宅配をやってないところにウーバーイーツの素晴らしい方々が買いに行ってくれて、飯とかタピオカとかを家まで届けてくれるんですけど、僕普段山口県にいるんで、そんな田舎はウーバーイーツから見放されてるんですよ。ないんすよ。最近東京に仕事で潜伏してるんですけど、ちょっとウーバーイーツ頼んでみたいなっていう欲が出てきたんですよ。しかも夜中に。これはね、7つの滞在やないですかとか思いながら、ウーバーイーツインストールして登録して満を持してページを開きましたら、一番上にマクドナルドって出てきたんですよ。なるほど、可愛い子ちゃんと、僕に食べてほしいんだねって思いながら、久しぶりにマック行きますか先生と思って、夜中に照り焼きマックバーガーセット、サイドはポテト、ドリンクはクローラー、追撃のナゲット、バーベキューソース、この最強の布陣にかなうものなし、役満のテンションで注文しました。そしたらめっちゃ早くて、遅くても30分ぐらいで来るんですよね。で、到着しました、ありがとうございます。オープン。ポテト入ってねえよ。とんかつで言うとこの千切りキャベツや、ラーメンで言うとこの餃子や。マックからポテト消したら潰れるよ。注文確認のページ飛んだら、セットでポテトって書いてあるんですよ。腹立って、ウーバーイーツって配達が終わったらスマホに配達員の評価お願いしますって来るんですよ。なんも低評価や思って、押したるわって思ったんですけど、いやどっちと思って、いやマックがそもそも入れ忘れた説あるよなって出てきたんですよ。いやそうだよなって、セットのコーラは入ってたんで多分そうかなと思ったんですけど、僕の性格の問題もあるんでしょうが、夜中配達マック、いやこれあいつが食ったんじゃねえかって、あーお腹すいた、夜中仕事めんどくせえ、まあ俺が食っても店のせいになるでしょ、ポテトいただきますみたいな。っていうのもウーバーイーツね、結構問題が報告されてまして、こぼれるとかぐちゃぐちゃとかね、ウーバーイーツって調べたら悪口だらけなんですよ。それも知ってたんで、まあでも一応ウーバーイーツの方に商品入ってなかったよと報告はしたんですけど、まだよかったよ、ナゲットがあったから。ナゲットが入ってなかったらこれ訴訟もんですよね。でも言うて大人ですから、こんな小さなことでイライラしとったら人生損するわ思って、またおうポテト言うて、今日はこれをね冒頭でちょっと話して事件に行こうと思ってたんですけど、この原稿を書いてる時にですよ、ウーバーイーツ行きてえなってなったんですよ。朝ごはん食べてないし、なんか行こうかな思ってアプリ開いたら、一番上に吉野家あったんですよ。どんどん牛丼ですかってなって、牛丼、そしてなんかアサリの味噌汁、からのキムチ、倍満点、ね、そんなテンションで注文しましたら、インターホンなります。液晶の画面見たら、ウーバーイーツの人って格好ですぐ分かるんですよ。でもよ、インターホンって電話のもしもし感覚で流れっすよ、流れ。ピッはいって言うやん。ウーバーイーツやし吉野家持ってきたって知ってるけど、ピッはいって言ったら、下向いてた男がゆっくり上向いて、はって言ってきたんですよ。なんだお前来いよと思って、はってなんやねん。いやウーバーイーツですっていいやん、そう来ると思ってましたから。知ってるけどね、ウーバーイーツってね、頼んだから、いやはって、いやははってはってなんで、はいっつって、ほんならウーバーイーツです、あーこいつ機嫌悪いと思って、まあいいか思って、玄関開けたら、えーって渡されて、えーってないのと思って、で玄関先でもらって、もう閉めて袋持って分かりましたよ。パッて開きました、キムチ入ってねえよ。おい何、見た目で足りないのすぐ分かったよ。あれウーバーイーツってチップ代わりに商品を1個持っていくん、そういうシステムな。いやもう受け取ったら中身が少ないのってもう一目瞭然、もうすぐ分かるんすよ。一瞬で分かったから、2日連続はいかんでしょーって、なんでこんな再度取られてイライラして、しかもこの原稿書いてたんで、まあ気持ちがね昨日のマックやったから、商品が入ってないってその料金払ってますから、詐欺やん詐欺、本当に二度と使いませんわ。出前館を見習ってくれよ本当に。ウーバーイーツ生きりやがってよ、俺のポテトとキムチを返せ。あと1ミリも入ってなかったからな。これって僕が悪いんですか。